豆キュン。恐竜掘削機を作ろう。やっとやんだわ。じゃあ食べ物を探しましょう。みんな行こう。はい、ママ。もう雨が降ったらいつもこうね。みんな地面が滑るから気をつけて。やっほー。あらあら、もう気をつけなさい。まったくもう助けを呼ばなくちゃ。トロード助けて。あ、出動だ。賢い恐竜トロードン、すぐに出動。水路を作るならそうだ、掘削機を作ろう。恐竜掘削機作り。ゴーゴー。僕は恐竜掘削機。何でも穴を開けられるよ。よし、恐竜掘削機水路を作って。オーケー、わかった。恐竜掘削機水路作り。うわ、よくやった、恐竜掘削機。これで雨が降っても心配ないね。本当にありがとう。へへ、どういたしまして。いつでも穴を開けたり地面を掘ることがあったら呼んでね。じゃあバイバイ。バイバイ。